久しぶりだな、タルロ。誰かと思ったらてめえか。相変わらず汚い手を使っているのか。お前にそんなこと言われる筋合いはねえよ。そうだな。お前がどんな手を使おうと、僕は正々堂々と勝負するだけだからな。ちょうどいい。雑魚続きで退屈してたところだ。元気そうな獲物がいて、ほんの少しだけやる気が出てきたぜ。お前がやる気を出すのは勝手だが、悪いが、お前にはもうここから先レースをするチャンスはない。ほう、言ってる意味がよくわからねえな。言った通りのままだ。寝ぼけんなよ。てめえごときがこの俺に勝てるとでも思ってんのか。勝てるさ。面白え。どれだけ偉くなったか知らねえが、見せてもらおうじゃねえか。言われるまでもない。この勝負、お前たちの汚い手で悔しい思いをした仲間のためにも絶対に負けん。汚い？勝負に汚いも綺麗もねえ。相手の手の内も見抜けねえ間抜けが一人前の口を聞くんじゃねえよ。今のうちに言いたいことを言っておけ。レースが終わればそういう口も聞けなくなる。俺はてめえなんざ鼻から眼中にね。逆に思い知らせてやるぜ。仲間と祖国の名誉にかけてお前を倒す。勝負だカルロ。これが実力の違いだ。お願い。てめえも自分のレベルを分からずに格上相手に牙を剥くもんじゃないぜ。今後は気をつけるんだな。くそ。俺の鼻を明かしたかったらもっと腕を磨きな。なぜお前のようなやつが早い。お前らとはレースに賭けてるものが違う。クソみてえな昔に戻るまいと死に物狂いで走ってきたこの俺が、この音幸せに生きているお前らごときに負けるわけがねえんだよ。カルロ、くだらねえ。ババよ。
前か。なんだとはなんだ、いきなり失礼なやつだな。お前に会って喜ぶやつがどこに。まあそうだな、ヨーロッパ最速のこの俺、ぶっちぎりのニエミネンとレースすることになっちまったんだから、喜んでる場合じゃないよな。何がおかしいんだ。バカか。俺はてめえみてえな雑魚に勝ったところで嬉しいことなんて何一つありゃしねえって言ってんだよ。なんだと？大体グランプリの優勝争いに全く関係なかった雑魚が何を根拠にヨーロッパ最速なんだ。笑わせるんじゃねえ。もともと俺はチーム戦は苦手なんだよ。だから1対1なら誰にも負けねえってのを証明するためにここまで来てんじゃねえか。文句あっか。大ありだ。ヨーロッパってのはイタリアも入ってんだよ。お前みたいな雑魚がヨーロッパ最速なんて他人に思われんのはいい迷惑だぜ。そうか。こう、ずいぶん物分かりがいいじゃねえか。ああ、わかったぜ。お前みたいなやつに一番最初に教えなきゃいけないってことが、本当は誰が一番ぶっちぎりに早いのかをな。所詮頭の足りてねえやつには何を言っても無駄って。仕方ねえ、あまり気分が乗らねえが相手してやるよ。調整ぐらいには役立ちな。それはこっちのセリフだぜ。俺様の走りを見てビビるんじゃねえぞ。別に驚くことか。当然の結果じゃねえか。どうしちまったんだよ、ホワイトナイト。そういえばヨーロッパ最速が誰なのか俺に教えてくれるんじゃなかったのか。実力のねえやつが騒ぐ姿ほど哀れなものはねえな。しくしょう。負け犬は負け犬らしくおとなしくしてろ。てめえ覚えてろよ、正解っすからな。どいつもこいつも負け犬のセリフは同じだな。期待しないで待ってるぜ。